とうとう、あの子が来てくれるよ。ずいぶん待ったけど、間に合いそうね。大丈夫かな。大丈夫だよ。彼女を信じよう。そのために待ったんだから。いや、私たちが。頑張ろう。ここからが、終わりの始まりだよ。うん。そうだね。頑張ろう。おはよう。おはよう。暑いね。ほんとほんと、やっと夏服よ。もう夏、結局冬服では一度も来られなかったな。いい加減前に進まないと。でも私はどこへ行けばいいんだろう。立ち止まってる場合じゃない。まずは職員室に行こう。今のまさか。職員室は2階だったはずだけど、どっちだっけ。ひとまず歩こう。
ここまで来たんだ。ちゃんと行こう。故障でバレエやめたこと、推薦でこの学校の特待科に入るのが決まっていたことも、バレエをやめたから普通科になったことも、全部。そう、もちろん誰にも言ってない。それで来ないから、まさか学校もやめちゃったのかなってとても気になっていたの。だから来てくれて嬉しいの。一緒の高校に通えることが嬉しいの。もう踊れない私でも、うん、バレエを続けられない私なんてもう死んでるようなもの。そんなことない。だって幽霊は学校に来ないよ。私ね、中学の頃からひなこちゃんに憧れてたの。だからひなこちゃんと一緒の高校に通えて本当に本当に嬉しいんだ。嬉しいな。あの、私何？嘘、見えてないの？あの、どうしたの？このままじゃかなり危ない気がする。どうすれば。ここは、何ここ、なんで私こんな場所に。何なのこの場所。夢？でも夢にしては感覚がはっきりしてる。あれは、何あれ、生き物なの？
丈夫。あなたは戦えるよ。誰？誰かいるの？その指輪をしているあなたは戦えるはずだよ。これは、こんなのいつの間に。さあ、指輪に願いを込めて。それがあなたの力になる。願い？さっき死んでるようなものだって言っていたけど、まだ死んでいないでしょ。ここで死にたくはないでしょ。うん、その思いを力にするの。大丈夫。その指輪をつけることができたあなたなら。さあ急いで。わかった。その力で敵を倒して。でも私はもう足が。それに力って何？まさか素手で戦うの？大丈夫。この力があれば現実の怪我は関係ない。あなたのその足も動くはずだよ。押しちゃおう。
終了。すごい、こんな風に動けるなんて。なんだろう、これ。何？嬉しいな。西田さんの声、西田さんの気持ち。ひなこちゃんが高校に来てくれた。また一緒の学校に通える。一緒の時間が過ごせる。嬉しい。これから楽しみだな。これ、さっき言ってたこと、あれは本当の気持ちだったのか。憧れか。あのコンクールに出た時、私もこんな気持ちだったかも。夢に見た舞台、すごい人たちと一緒に踊った時間。立場は違うけど、何かに憧れる思いは同じ。あれ嬉しいな。今までのは夢？さっきまでの感じがなくなってる。ん？何？いや別に。あとそのありがとう、西田さん。これからよろしくね。サナでいいよ。私も勝手にひなこちゃんって呼んでるし。わかった、よろしく、サナエ。うん、私先生に会わないと。それじゃあまた後でね。時間がほとんど経ってない。もしかして夢だった？あれ？これ早く入らないと。というわけで、スタートが少し遅れちゃったけど、今日から一緒に頑張りましょう。白井さん、自己紹介をお願い。白井ひな子です。これからよろしくお願いします。じゃあ白井さんは、あの空いてる後ろの席に座って。はい。おはよう、ひなちゃん。おはよう。ホームルームを始めます。これからよろしくね。